汽車はごとごととひらびやかに青く光る川の岸を進みました。耳を澄ますと遠い空の向こうから何とも言えない可愛らしい綺麗な音色がしみるように風に乗って流れてくるのでした。それは双子の星が笛を吹いている音でした。そしてまたしばらく走ると新世界交響楽のメロディーも糸のように流れてきました。すると川の向こうが急に赤くなりました。それはサソリの火でした。サソリは小さな虫を殺して食べていたけれどイタチに食べられそうになり一生懸命逃げて井戸に落ちて溺れてしまったのです。こんなことで死ぬのであればイタチに自分の体を食べさせればよかった。今度生まれ変わるときは本当の幸せのために自分の体を使ってくださいと神様にお祈りをしたらいつの間にか自分の体が真っ赤に美しい日になって暗い夜の空を照らしているのでした。青年はいなくなっていました。ジョバンニとカンパネルラはまた二人だけになりました。カンパネルラ、また僕たち二人きりになったね。どこまでも一緒に行こう。僕はもうあのサソリのように本当にみんなの幸せのためならば僕の体なんて百遍焼いても構わない。うん、僕だってそうだ。カンパネルラの目にはきれいな涙が浮かんでいました。これでも本当の幸いは一体何だろう。ジョバンニが言いました。僕わからない。カンパネルラがぼんやり言いました。僕、もうあんな大きな暗がりの中だって怖くない。きっとみんなの本当の幸いを探しに行く。どこまでも僕たち一緒に進んでいこう。ああ、きっと行くよ。あそこが本当の天井なんだ。あそこにいるの
僕のお母さんだよ。カンパネルラが叫びました。カンパネルラ、僕たち一緒に行こうね。ジョバンニが振り返るとカンパネルラの姿がありませんでした。ジョバンニ、カンパネルラが川へ入ったよ。カンパネルラと一緒にいたマリソが言った。カンパネルラ、カンパネルラ。ジョバンニは泣きながら叫びました。カンパネルラが友達を助けて川に流されてしまったのです。カンパネルラ、僕は君と乗った銀河鉄道の旅を忘れない。君と誓い合ったことも忘れない。僕もカンパネルラのように本当の幸せを探していくよ。
Thank you.